レビューチャンネルをご覧の皆さん、 NNB48 の梅田彩香です。 AKB48 の田野優香です。さあ、ウィズのオズの魔法使い、月刊デビューさんに取材させていただきました。ありがとうございます。今回はどんな魅力詰まってますか、ウィズ田野ちゃん。愛が詰まってますね。そう、さらっと言った。いや、本当それがテーマになってますよね。軸でたもう愛が詰まってる作品になってるので、これを見終わった後に、例えば好きな人にこう愛してるよっていう言葉を伝えたりだとか、いろんな表現をしてほしいなと思うぐらい、本当にたくさん絵が詰まってるので、とてもパワーもありますし、大好きな人と一人でもいいですし、子供といろんな友達と来てもいいので、たくさんの方に見ていただきたいなと思います。たくさん私たちも愛を伝えるので、ぜひ劇場に足をお運びください。それでは待ってます。バイバイ。